トッフルのリーディングでなかなか時間内に解き終わりません、なかなか早く読めません、どうしたらいいですかというご質問、お悩みありがとうございます。で、私が今から大真面目な回答をさせていただきます。で、ふざけてません、本当に大真面目な回答をさせていただきますね。より早く問題を解く最高点を出すためにしなきゃいけないかと、それはですね、一生懸命読むです。中にはね、一生懸命読むって、何当たり前のことを言ってるんだと、何抽象度が高いことを言ってるんだと思うかもしれませんけど、僕は大真面目です。逆に僕に言わせるならばですね、いや、一生懸命読んでる人がどこまでいるだろうかというふうに思いますね。ほとんどの人が一生懸命読んでないですね。で、一生懸命読んでなくて時間足りません、それは足りないですよねってなります。もう少し具体的にいきますね。例えば一生懸命読んでいない状況、どういう状況かというとですね、例えば長文読みます、読んでますよね。で、これさっき同じ文章読んだわって、こう、一個下の文章に移らなきゃいけないのに、また同じ文章を繰り返し読んでしまっている。これ、あるはずなんですよね。体験したことあるはずなんですよね。時間無駄にしましたってことじゃないですか。他にも、あれ、これ今目では追ってるけど、頭には入ってきてなかった。ちょっともう一回集中して読むぞっていう文章が何個か出てくる。これ、ほぼ全ての方が経験しているはずなんですよね。これ一生懸命読んでるんですかね。目では追っている、頭には入ってきていない。一生懸命読んでないからそういうことになるわけですよ。結果としてどうなるんですかね。いや、時間かかっちゃいますよね。だから一生懸命読んでないから同じ文章を2回読むことになってしまったり、頭に入ってきてないからってこう重複20読み30読みしなきゃいけなくなるわけですよね。だから一生懸命読んでない状況がほとんどなんですよ。なのでまず本当に最大の注意力を持って、その集中力を切らすことなく、最初から最後までずっと最高の張り詰めた緊張度集中力で読み続けるんだ。それをもって一生懸命読むですね。だから一生懸命読んでない人がほとんどなので、一生懸命読む練習すらしたことない人がほとんどなので、だって2パッセージですよ、2パッセージ続けて、で集中を持って解くっていう練習を人生によって何回したことがあるかですね、多分ほとんどないんじゃないですかね。でそれで本気で読めるのか集中して読めるのかって、まあまあ無理でしょうね。やったことがないことを本番でやれみたいな感じですからね。なので一生懸命読むっていうことを経験していないのに一生懸命読めるわけがないっていう人もたくさんいます。でですね、これ本当に文字通りです。一生懸命読むっていうのは一生懸命読むという意味です。一生懸命読むっていうのは一生懸命読み飛ばすという意味ではないです。例えば速読、速読と言いますけども、速読の定義によりけりですけどもね、とにかく早く読んでいて時間に間に合うように読み込んでいくっていうのが、まあ速読と定義するならばですね、そういう速読をしているから時間が遅くなるんで間に合わないんだです。速読をしているから遅くなるんだということですね。もう少し詳しくいきますよ。まあある程度勘がいい方は分かったかもしれませんけれども、そういうことなんですよ。TOEFLって答えを探す問題じゃないんですね。理解をもとに選択肢を選ぶ問題なんですよ。例えば、まあ、英検とか TOEIC、まあ、Q によりますけれども、考えなくても答えがこれってこう見つけられることが結構あったりするんですよね。でも、TOEFL ってそういう問題はほとんどないんですよ。理解をしているから答えがこれだとわかりますよっていう、そういう設計なんですよね。なので、速読をしているとですね、何が起こるかというと、時間は間に合うように読めるのかもしれませんけど、早くね。でも、その分理解度を犠牲にするわけですよ。で、何が起こるかというと、理解度が薄いので、時間に間に合ったかもしれませんけど、全部の問題を薄い理解度、または成り立たない理解度をもとに解いているってことなんですよ。じゃあ、どうなるかっていうと、いや、A もよく見えるよな、いや、B もよく見えるな、どっちだよって。次の問題、いや、また A も B もよく見えるな、どっちだよって。全部消去法なんですけど、みたいなね。で、どっちもよく見える。もう少し分かりやすく問題作ってほしいんですけど、それはテストの問題が悪いんじゃないですよ。理解度が薄いからそういう迷ってしまうわけですよね。ちゃんと読んでちゃんと理解してるんだったら、こっちが正解ですよねって見えるわけですよ。でも、速読をするとそれができなくなる。結果として、選択肢で迷ってる時間が長いので、時間かかりましたよね、っていうことになります。なので、速読をしていいことはないですね。で、これはですね、TOEFLの長文を読んでいく上で、マキシマムスピードで読んでいくわけじゃないんです。オプティマムスピードで読んでいきましょうっていうことですね。マキシマムスピードというのは先に速読と定義しますね。できるだけ早く読んでいくってことですね。そうじゃない。自分がこうちゃんと読んで理解してるっていう、そこは絶対ブラッシャーダメ。それを保てる状況の中で一番早く読んでいく。それを僕はオプティマムと呼んでます。マキシマムスピードというのは最速で読むってことですね。最速で読んじゃダメです。オプティマムスピードは最速じゃなくて最適です。最適なスピードで読んでいくから一番早く解けるんですね。なので、最適を超えて最速で読もうとしないこと。読むスピードを速くするんじゃないんです。迷っている無駄な時間を減らすってことが先なんです。OK ね。それをまず目指しましょうということです。リーディングで一番早く正解数を重ねていくためには、最高点を出すために何をすればいいのか。一生懸命読みましょうっていうのが僕の回答ですね。